申し込む。中村獅童、生後2ヶ月息子とのねんねショットに縮小コピーしたみたいの声。歌舞伎俳優中村獅童がインスタグラムに昨年12月18日に誕生した陽気春樹くんと並んで寝ている写真を投稿。あまりの親子そっくりぶりに驚きの声が上がっている。中村獅童のインスタグラムは現在陽気くんの成長アルバムのようになっている。自身はこういう写真をアップする人間にはならないと思っていたそうだが、今や親バカ全開でもう少しお付き合いくださいませとファンにお詫びする事態になっている。だが彼の子煩悩ぶりをファンは大歓迎しており、いえいえどんどんアップしてくださいね、我が子が可愛いのがみんな一緒ですよと温かく受け入れているようだ。そんな中村がおはようございますと25日のシド中村シドアンダーライン中村インスタグラムで公開したのは陽気くんと同じ布団で寝ている姿。息子の横で寝るのが嬉しくてたまらない様子だ。この写真にもフォロワーから可愛い涙ダッシュそっくりですねに過ぎてて笑えます、同じお顔だ。縮小コピーしたみたい、大きいシドさんと小さいシドさんとの声が多数届いている。これだけ似ていればさらに中村獅童の親バカぶりが加速しそうだ。